世界の謎に迫るトゥーランド Vlog の時間です。よいしょーよいしょー。日本神話徹底解剖編スサノオ VS ヤマタノオロチの話をしていきます。うわ、ついにスサノオが、前回ですね、見解でもう大暴れしたスサノオノミコトがね、大罰を受けまして、大罰を受けてね、髪の毛全部剃られ、髭も剃られ、手足の爪剥がされ、地上に落とされるっていうね。で、このヒューッと落ちてパターンって落ちて、うわあっていうところから今回のお話はスタートするわけ。スタートします。イザナギとイザナミが途中まで国づくりをしていて、途中でイザナミが亡くなったことによって国づくり途中で終わってましたよね。その途中の世界に落とされたわけですよ。言ってしまえば、そのお父さんお母さんの仕事をなんか半ば受け継いだ感もちょっとあるんですよね。場所的にね。まだまだ乱れてる世界ですから、そこにスサノオがバーンって主要神としてね、降り立ったわけですよ。で、わー、もうどうしたらいいんやろう、なんかどうやったらこの天上の神高間ヶ原の神々に許してもらえるんやろうなーみたいな感じで、もうとぼとぼ歩いてたんですよ。で、そこにね、特徴的な女神がいるんですよ。で、こう歩いていくんですよ、女神がね。あなたはってスサノオは言うわけよ。大月姫でございますって来るわけよ。大月姫。大月姫。穀物の神様やったんですよ。で、ちょっとスサノオノミコトが、すいませんと、大月姫よと。天上の神々に、供え物をしたいので、あなたはその食べ物を司っている神様でしょと。何か食べ物を僕に授けてくれませんかってお願いしたいの。いや、わかりましたって言うわけよ、大月姫。こうやって震え出して。ボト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 って食べ物が落ちていくねん。よく見たら、鼻とかから口から食べ物がニョロニョロニョロって出てんねん。ポタポタポタって。そっからで、スサノオノミコトがってどうしたんすか何これみたいな、ちょっとテンパってもうこれどうぞみたいな。スサノオさん食べてくださいねって、これ供え物にしてくださいねって渡されるわけよ。で、ちょっと大きいの出しますねって言って、お尻プリーンって出して、お尻からモリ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 って美味しそうな食べ物を出したの。女神のケツから女神のケツから。いやいやな。大月姫です感じで出したのよ、いっぱい。スサノオノミコトは完全に侮辱されたと思って喧嘩売られてるやん。ちなみに言うと大月姫を大真面目に出してる、そういう存在なのよ。体の中から食べ物を出すっていう神様なんやけど、スサノオからしたら悪意を込めて残してたお人やからお尻からなんか出すっていうのはもう悪意やと思うからさ、そうなるよね。スサノオからするとふざけんなよって言って殺しちゃったの。侮辱すんなよって、俺誰が思ってんねんみたいな。言っても神々の中でもめちゃくちゃ偉い神ですから。そうね。実はね、つくよみって出てこないって言ったやんか、二度と。この古事記の物語ではもう二度と出てこないんですけど、日本書紀では同じシーン、このスサノオが大月姫的な存在、食物を司る神様にぶち切れて殺すっていうのがつくよみやったりすんねん。これが一回だけ登場するシーンなんだけどなこれでもしかもスサノオの代役みたいなで、そこでアマテラス大神がもうまたぶち切れるというか、うわー引くわーってなって追放しちゃうの、日本書紀では。それで夜の世界に行くみたいな、会いたくないって太陽神の真逆の夜の世界に行くっていうエピソードが日本書紀ではある。で、そこで大月姫がバターンで倒れて、ブクブクブクって、もうスサノオはもうこうなんか嫌な気分だぜみたいな感じで歩いていくわけよ。でもそこでブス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 ってこう死んだ大月姫からどんどんね食べ物が生まれていって、顔からはねもうどんどんこの蚕みたいにポロポロポロって生まれていって、蚕って微妙やな。目玉から稲がニョキニョキニョキって生えて、耳から栗がブリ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 って音がコロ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 ってなって、でもうどんどん鼻からもポロポロポロって小豆が生まれていって、股間から麦がニョキニョキニョキって生えていって、お尻の中からプリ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 って大豆が転がり落ちていくっていうで五穀が生まれたの。人間のメインとなる食物がこのシーンの後にいっぱい誕生すんの。めっちゃ大事な神様よ。確かに。そうだからスサノオが殺したことによって人類の恵みみたいな食物が一気に揃うわけ。でもこの古事記の流れではスサノオノミコトはもうプンプンしながら言ってるから、もう自分がまさか人類のそんな大いなる恵みを生み出したとか思ってないから。思ってないよね。めっちゃ腹すかせてんの逆に。めっちゃ腹減ったわ。そのついさっきそんなすごい恵みを作った男がめっちゃ腹すかしてるで、今の島根県の比叡川っていうところ近くまで来るの。お腹すかしたなんか食べ物ないかなと思ったら、
川の上流からスーってなんか流れてくる。おう橋が流れてきて、橋やってなって、橋が流れてくるってことは上流で橋使ってなんか食ってるやつおんぞ。そうなるね。そんな都合のいいことあるみたいな。なんで橋やねんみたいな。これはちょっと上流行こうって上流バーって行くわけよ。なんか食い物あるんちゃうか。でバーって着いたら、老夫婦が、こう娘を囲んで、泣いてんの。ごめんな。佐野の御事がね、どうしたんや老夫婦と娘よと、何があったんやと。でちなみにね、天界出身の神様は天津神って言って、地上から生まれた神様は国津神っていうね。でこの天津神と国津神は天津神の方がちょっと偉いって覚えてたから。はいはい。で国津神はちょっと身分がちょっと低い。で我々はね国津神の神なんですけどもみたいな感じ、ちょっとへりくだった感じでこうね、老夫婦が来るわけよ。娘の名は櫛灘姫と言います。実は私には8人の娘がいたのですが、とうとうこの櫛灘姫1人になってしまいまして悲しくて泣いていたのですっていうわけですよ。何があったんや。8人の残りの7人の娘どこ行ったんや、毎年ヤマタノオロチっていう化け物がやってきて、私の娘を年に1人ずつ食べていくのです。生贄に捧げてるわけよ。ああ、そういうことね。で最後の一人のこの櫛灘姫も生贄に捧げなあかんから泣いとったのよ。で佐野もね自信あるから、その自分の強さに。そうね、腕っぷしには。まあじゃあヤマタノオロチか、まあ、やったろうけどなぐらいの感じで、どんな姿や言ってみと。まずですね、目は真っ赤、真っ赤、ギョロリとね、すごい赤い眼だと。で8つの首を持っています。で8つの尻尾があります。尻尾も。ほんでもう体がもう何個の谷を越えるかわからんぐらいでかくて、体からはもう木生えてもうてるみたいな。大陸みたいな。でお腹あたりはもう血まみれというか、血が常に滲んでる。それ返り血なのか分からへんけど血が滲んでる。いや化け物やから。でも佐野の御事やっぱ英雄なんですよ。そうか、そんな化け物なのかしてその娘をくれないかってわけ。もしその娘をくれたならばわしがヤマタノオロチを退治しようじゃないかってバチンって言うわけよ。その老夫婦はってよくこの話を聞いてその戦うってなりましたねって、あなた様の名前もちょっと存じ上げないんですけど教えてもらっていいですか。わしはアマテラス大神の弟スサノオの御事であるっていうわけよ。先ほど天から降りてきたのだっていう、もう追放されたくせになんかちょっと生きるのよ。ちょっと栄養に。そう、ちょっと自分の意思で来たみたいな。もう爪もないくせにヒゲもないし。それを聞いて老夫婦、うわーそんなただなると思ってましたけども、まさかそんな偉い方やったとはと。もちろんそのヤマタノオロチを退治さえしてくれればこの娘は差し上げますみたいなくだりになるわけですよ。じゃあちょっと頼みがあると老夫婦よと、このめちゃくちゃ強い酒を用意してくれた。でその8つ穴を作って、そこに酒を設置していったわけよ。頼むことは意外とその真っ向勝負じゃないのよ。卑劣な。ちゃんとその作戦立てるの。そういう時は頭脳戦がすごい。で向こうからもうヤマタノオロチがゴーッともう見たことないもうスケールなわけよ。でこんな感じで、うわ今年の娘は可愛い櫛灘姫が、でもこんなとこに酒があるじゃねえか、ちょっときつけ飲んどくかみたいな感じでジャバーンってこうクズやな。ジャバーンってそう1本ずつ酒をグビグビグビってほんでもうめえ酒じゃないか、こんなうめえ酒久しぶりだみたいな感じでバカでかい体がもう酒がなくなるまで飲み尽くすわけ。ほんでもうフラーってなって、うわいい酒だってなってそのまま寝たわ。ベロベロになってる。ヤマタノオロチがスーンって寝たわ。でスサノオが「ちょっと失礼します」ってちょっと来て「これね、これがヤマタノオロチね」っつって寝てるヤマタノオロチの首を「えいえいえい」って切っていくわけよ。普通にザクーってもう全然寝てるから死んだことにも気づいてない。で老夫婦に「な」っていうねありがとうございますみたいな、そんな作戦思いつきませんでしたみたいな。確かに。スサノオの御事のやっぱすごいところは、首切って終わりじゃないの。尻尾とかも切んねん。ちゃんとね。なんかもう徹底的にいくのよ。で尻尾をグッて切ろうとすると、ガチってなる。なんやってなって尻尾になんか入ってるぞって思って、でちょっとメキメキメキってこう出すと、尻尾の中にものすごい神々しい剣がある。そう、これが草薙の剣。出た。
なんちゅう素晴らしい剣やほね、これはもうちょっと、まあ、そもそもね展開に供え物を渡そうとしてたぐらいし、やっぱこう展開にちょっとやっぱ許してほしいなって気持ちもあるのよ。ずっとねそうでスサノオノミコトがこれは絶対喜んでくれるぞってことで、その草薙の剣をそのアマテラス大神に献上すんのよ。でこれは立派な剣でありがとうってことで八田の鏡、八坂にの勾玉に続く3種目の神器として認定されるんですよ。へえヤマタノオロチの尻尾から出てきた。そうなんですよ。でこれもなんか印象的やんなんかそのスサノオが要は英雄になった瞬間やん。確かにこれまではなんだかんださずーっとこう働きもせずに泣いてばっかりでお姉ちゃんに挨拶に行くって言って来たのに結局そこでも大問題を起こして追放されたスサノオが初めてなんかめちゃくちゃ頑張ったのよ。いきなりいつつも酔っ払わしてサクサクいったけどでも頑張ったこのある種その一連のその成長でこの得たものが剣っていうのもなんかね印象的なシーンだなとそうよね思うわけなんですけど、ちなみにこの草薙の剣っていうのは、まあ、3種の神器ねそれぞれいろんなとこにねこう奉納されてるんですよ。で基本的には今僕らが見れるような場所には置いてなくてこの草薙の剣も見れないんですけど愛知県の熱田神宮に収められてるとそういうふうに言われてるんですよ。へえそう見た人はもう誰もいないんですよ。いないんだ。でもその新しい天皇陛下にこう上位するってなった時にこの3種の神器が受け渡しされると、そういうのをずーっと繰り返し今も来てる、今はそのなんかレプリカになってるっていうような話もあるんですけど、まあ、そういうのがずーっとこの時から神話の時代から受け継がれてる、まあ、こんなんだ他の国ではないからさそうね前も言ったけど日本がたまたまというかずっと残ってきた国やから、そんな神話から続いてますって言える国ってやっぱないからさ、まあその言ったら宝物よねその3種の神器が実存するならすごいよとんでもない宝やね見てみたい。ねえ櫛灘姫をまあ奥さんにもらいですね、2人で住むための宮殿作ろうかみたいな感じで、いい場所ないかな2人で旅して、ねこう探すわけよいい場所、じゃなんとすがすがしい場所だってとこが見つかったの。それが島根県の菅って言われてるとこ。でもそうすがすがしいの菅がそのまま地名になった、あら要は佐野の命が言ったその言動がそのまま地名になったって、でそこに宮殿を建てるんですよ。で佐野の命がうわーみたいなやっと自分の実はうまくいったと、宮殿も建っていってるしうわーもう最高やなと思った瞬間にねものすごい雲が立ち上がってて目の前になんじゃこらーってもう感動しちゃうわけよ、佐野の命。そこでなんか気分良くなって歌を読むんですよ。八雲立つ出雲やへがき妻ごみに八重垣作るその八重垣をっていう和歌を日本最古日本初の和歌を読むんですよ。まあ、どういう意味かというと八重の雲がこう湧き起こる、まあ、そんな素晴らしい風景のこの土地に八重の垣根を作るぞわかるこの立派なその垣根のある宮殿を作るぞって意味なんやけどね。その八重のその雲と八重垣をかけてるんですよ。うまい。そうかけててでなんで作るかっていうと妻をここでこもらせるためにまあ束縛なのか養うぞみたいな意味なのかわかんないですけど八重の垣根を作るぞ八重の垣根をって同じこと言ってるんですよとにかく八重の垣根を連呼するっていう和歌をなんか同じような言葉並んだなって思ってたけど同じようなこと言ってた同じような言葉でなんかそのいろんな意味があるのかなと思いきや、同じこと言ってる、すごく気分が良くなって八重の垣根を作るぞ妻をこもらすために八重の垣根を作るぞ八重の垣根をっていう歌を読むんですよ。伝えたかったよな。割と下手な。いやいやまあ最古の和歌ですからでここでね、まあ、スサノオノミコトが主人公のお話は終わるわけですよでここからスサノオノミコトの子孫が主人公になるんですよ。そうしかも6代くらい後の孫の話なんですよ。へえ。そうこの孫6代後の孫の名前が大国主。もう日本神話界最強のモテ男なんじゃないかと言われてる、この大国主が主人公となります。そして今回のちょっと考察ポイントなんですけど、ちょっとね違和感のある流れなかったですか？なんか物語の中でちょこちょこあったかな。ね、なんかね例えばスサノオがバーンで地上に降りてですぐ大月姫に出会って、
でも物語としてはもうそのまんまなんか櫛灘姫の流れに行った方が綺麗やん。なんか大月見一回挟んでその後大和のオロチってあったけどなんなんこのシーンってなるやん。でもこれをどうしてもね入れたかったシーンだとすれば、大月姫切られた後にね五穀を生み出してそれが世界に広まったっていうエピソードがあるんですけど、これ見方を変えればスサノオが稲とか小麦とかそういうの五穀を日本中に広めた人なんじゃないかっていうふうにも読み取れますよねと。そうね。もうこれをあえてここで入れてるぐらいやから、スサノオが地上に降り立ってそういうある種ね大量生産を考えてそれを人に伝えていったんだみたいなシーンをこの大月姫で表してるとすれば、その後の櫛灘姫のシーンじゃあ何なのってなるんですけど、古事記の方では櫛灘姫って紙にこう刺すというかこう溶かしたりする櫛っていう文字なの。だから古事記では実は大和のオロチと戦うシーンの時にスサノオが念じて櫛灘姫をその名の通り櫛に変えて髪の毛に刺して一緒に戦うの。日本書紀では字が違うんですよ。奇妙な稲田の姫って書くの。稲って稲と田んぼのね字ね。っていうことは要は作物を表してる姫なの。つまりこの櫛灘姫っていうのは稲田の姫、つまりこれを捧げられるってことは作物のその豊穣を願って生贄に捧げられる存在やったんじゃないかっていうそういう考察ができるんですよ。櫛灘姫が稲田を表してて豊作を願って生贄に捧げられてる存在だとすればそれを要は台無しにしちゃう存在が大和のオロチってことや。つまりこれは水害を表してたんじゃないかっていうそういうね説もあるんですよ。でその証拠にというかスサノオノミコトがわざわざ地名書いて島根県の比叡川って書いてるわけよ。この比叡川っていうのを引きで見てみましょう。こんな感じなの。そういうこと？そう。つまりこの大和のオロチっていうのはこの比叡川そのものやったんじゃないか。ものすごいうねうねした首に見えるんですよ。比叡川って。だから尻尾も8本。そう。そういうことか。大和のオロチすなわち比叡川の氾濫によって作物が台無しになっちゃうから、それをこう自然の神様に供物を捧げるみたいな意味でその櫛灘姫稲田の姫を捧げられてたっていう風習がその土地にあったんじゃないかと。でこのスサノオがねじゃあ今回の話の中でちゃんと整理すると大月姫からなるこの五穀の育て方を国民に育て広め、そして大和のオロチみたいな水害を整えていった人、だとすればじゃあこれまでの櫛灘姫みたいな生贄って文化も終わらしたみたいなそういう存在だとすれば、すごい存在なんだよ。めちゃくちゃすごい。この話を裏付ける情報として、この6代後の大国主、そういうことを実際にやんの。で五穀豊穣の神様って言われてる。人間にそういうやり方をちゃんと教えていったよっていう人なわけよ。でもスサノオノミコト自体はそういう風に描かれてないけど、先祖なわけ。でもそれをそういう風に描きたくなかった理由があんのかもしれないよねっていう。この動画をずっと見ていってくれればその辺の謎も解き明かされていくんですけど、ちょっとこの悪意のある描き方をスサノオノミコトではやっぱしてるけれども、あるよね。やってることがそういう五穀から水害対策っていうのを言ったらめちゃくちゃ立派なね、君主やったんじゃないかっていう、そういうねスサノオノミコトの本来の姿が浮かび上がってくるっていう。でよく勘違いされるのはさ、神話ってさ、なんかめちゃくちゃな話やね、口頭無形だよねってよく言われがちやん、でもこういう風に実際こういうことを伝えたかったんだろうなっていう背景をちゃんと知っていくと、こんな考えられてたんやってなるのが神話なんですよ。ねえ、面白いっすよね。いや、神話大事ね。おもろいやったすごい、近所のおっちゃんや、すごい。あくまで今回ね、その比叡川が大和のオロチだっていうのは一説に過ぎないっていうことをね、心に留めてくださいという、そんな感じでしたがいかがだったでしょうか。面白かったです。次回はその最強のモテを大国主のお話をしたいと思います。そして考察も楽しみにしててください。